本物の野党ニュース。国民の生活が一番。NHK が報じました。政権奪取をしようと。立憲民主党の野田元総理大臣と小沢一郎衆議院議員は昨夜、東京都内で食事を取りながらおよそ1時間半会談しました。会談では党執行部が今年9月後半に実施する方向で調整を進めている党の代表選挙をめぐり意見を交わしたほか、次の衆議院選挙で政権交代を実現する必要があるという認識で一致しました。会談の後、小沢氏は次の総選挙には政権交代を実現しなきゃいけない、政権奪取ということでお互い頑張ろうということは合意しました。代表選動向ということはお互いに白紙だけど月末にまた飲みましょうと。両氏は12年前野田政権が進めた社会保障と税の一体改革に伴う消費税率の引き上げをめぐって対立し、小沢氏らが集団で離党し、当時の民主党が分裂した経緯があります。それ務めていた2016年以来、8年ぶりだということです。消費税を含めた日本経済と財政の在り方、これが本物の野党の共闘の力点になりそうです。小池百合の希望の党のイカサマ政党騒ぎ、また都知事選でひょろひょろのイカサマ新党話、本物の野党の話、やっぱりすがすがしいです。